送の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。本日から6月ということで衣替えとなりました。子供たち朝から元気よく登園してくれたんですけど、お帽子が麦わら帽子に変わったんですね。すごいその姿がとっても可愛くって、今日はちょっとお天気曇りかなと思ってたんですけど、すごいいいお天気で、なんか今日は夏かなっていうぐらい暑い中麦わら帽子だったんですごく可愛くて、なんだか今日から衣替えということで、こう気持ちもこうなんかフレッシュな気持ちになって、嬉しくなりました。また今日は年長さんでキッズの方を行いました。竹組さんキッズ大好きで、今日は一番だよって言うとやったーって喜びながらキッズの方に向かっていって、年中さんの時にも行っていたつなげっとっていうアプリで、その中で合わせっとっていうのを今日はやっていきました。もうなんか年中さんの時のをこう思い出しながら、こう拡大する時にアップにする時にもヨンってやったりとか、小さくする時にシュッてやりながら、こういろんな動いてる人たちを探したり動物を探したりしながら、とても楽しく活動することができました。次回はちょっとレベルがアップしたキッズをやるので、こうつなげっとの方をやるので、そちらが楽しみになった一日でした。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日つぼみぐみさんでは父の日にプレゼントする似顔絵を描いたんですけど、子供たちにお父さんは好きですかって聞くと大好きって答えが返ってきて、その絵描いている絵からもすごいお父さんが大好きなのが伝わってきて、とても心が温かくなりました。また今日お昼寝の時間に、普段あんまりお話しするのが得意じゃなくて、なかなかこう言葉で伝えてくることがない子なんですけど、お昼寝の時にはお隣でなかなか寝れなかったお友達と一緒にニコニコ楽しそうにお話しする姿があって、とても嬉しくなった一日でした。まだ入って2ヶ月ちょっとだと思うんですけど、その少しの間で成長が感じられてとても嬉しくなりました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。それでは今日も私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日はですね、私は門に立っていた御門に立つ当番だったんですけれども、こう朝結構お部屋にいることが多くて、バスに来た子たちをおはようございますって迎えたりするんですけど、今日はちょっと御門に立っててそれができなかったんですね。で、お外いいですよって言って、あるつくし組の一人の女の子が物を持って、こうなんか緑の物を持ってすごい勢いで走ってきて、先生これあげるって来たんですね。で、何くれるんだろうと思ったらスナップエンドウだったんですね。で、なんか先週の金曜日とかにもある男の子が先生これあげるって言ってスナップエンドウを持ってきたんですよ。で、なんかその姿を見てたその女の子も、なんかうちにもなってるのスナップエンドウって言って、なんか思い出したみたいで今日持ってきてくれて、なんかちょっとこう何ですかね、その何気ない会話もちゃんと聞いてて、こう家になってる貴重なスナップエンドウを一個こうプチって取って、朝取れたての取れたてなんだよって、朝お母さんと取ったんだって言ってた、この大事なスナップエンドウをもらえて、なんか幸せな一日になりました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。では今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は6月生まれのお誕生日会がありました。お誕生日会が始まる前にお部屋の方でケーキの方をいただきました。今日からシダックスさんが作ってくださるということで、フルーツたっぷりのゼリーが入ったデザートをいただきました。めぐみさんのお部屋に持っていった瞬間に、子どもたちからは、うわーお店に売ってそう、早く食べたい、豪華だなっていうお話し声がたくさん聞こえて、子どもたちも大興奮で、いつも以上に完食する子が多くいて、私自身もとても嬉しくなりました。また今日はおにぎりお弁当もありました。いつもは梅組さんで食べているお友達ですが、今日は竹組さん、松組さん、好きなところに行って食べていいですよというお話をしました。なんと梅組さんにはたくさんのお友達が来てくれて、一番人気だったんです。そして特に松組さんの元気な男の子がたくさん来てくれまして、私もたくさん楽しい会話をしながら一日過ごすことができて、とても嬉しくなりました。これが私の今日のハッピーポイントです。ありがとうございました。はい、それでは今日の私のハッピーポイントをお話しします。
今日はちょっとあいにくの雨模様となってしまったんですが、幼稚園ではおじいさんおばあさんの集いがありました。各学年やることはいろいろだったんですけれども、その中で私は年中さんと一緒に活動してきました。年中さんは子どもたち、それからおじいちゃんおばあちゃんみんなで一緒にホールの方に集まって、ちょっとしたゲームをしたりとか難しい遊びなどを紹介してもらったりとかしていきました。その中でのちょっとすごく私が良かったなと思ったことがあったのでお話をします。じゃんけんゲームをやったんですね。でおじいちゃんおばあちゃんそれから子どもたちみんなでやってたんですけれども、今年はなんと子どもたちがみんな先頭さんでいたんです。最後3人本当はね奇数っておかしいなと思ったんですが、最後なんだか奇数になってしまって3人が最後残りまして、その中で最初はグーじゃんけんぽいと言って勝ったお友達をおじいちゃんがこう高く抱っこしてあげて抱っこしてくれたんです。この子が勝ったよ、でも俺も頑張ったんだすごくおじいちゃんもすごくなんかこう楽しんでくれていて、その様子を見てすごくなんかほのぼのとした感じがしました。でちょっとしたミニミニ元気タイムなんかもして、おじいちゃんおばあちゃんも一緒に体を動かしてくれて、最後こんなこと言ってはなんなんですがと言って、おじいちゃんおばあちゃん楽しかったですかと私の方で聞かせていただいたら、楽しかったですってみんなが言ってくれたのがすごく嬉しくて、本当にこうすごいハッピーな気持ちになった一日でした。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。では今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は6月生まれのお誕生日会がありました。あ、ちょっと